どうぞ。地域や動画日記安納ホスピタル番外編、4人目ですね。ボリューム4でございます。ボリューム4、田淵典明さんに来ていただきました。どうもよろしくお願いします。どうもこんばんは。ステージゲスト次4人目、あれですね、最初が中山君、中山君です。中山君、はい、で次に坂口さんが昨日、はい、でついさっきね、ついさっきほやほやで平林さんとで、田淵さん来ていただきまして、はい、平林さんと中山君そうでしたけど、はい、あるある平方まで、ね、いやもう僕ね、あの近所に住んでるんで、実はさっきそうなんです、案外近所で、案外近所でとすぐ車で来れますって話したんで、はい、でも僕このね、割とちょっとあっち周辺していつもこんな感じになってるところでまで来ていただくの、いやいや、むしろね、めっちゃいい環境ですよね。ここね、うん、ここすごいし、穴場穴場、意外に、うん、割とやっぱ風もない、うん、これが風よけになりますしね。そう、実はそうなんです、こんなところで作ってました。いやなんかね、いや逆に羨ましい、なんかこんなところでこうね外でねやるなんて、もう青春感じてる。いつまでもね、いや金ないだけっすよ。いやもう金あったらこれやめる。金あったらもうもっとええとこでやるわな。そうですね、もう常音響使えるみたいな、ね、広い。やっぱね、実寸がね取れないんですね、普通の稽古場と。そう、ないよね。大きい稽古場でも無理ですよね。うん、あれ、なんかね、あったらいいのにね。たまにそれ見越して、ちょっとちっちゃめにやって作ったりするんですけど、やっぱその時は楽やね。うん、そうですね。今回でもヘップ、いつも通り袖つらないんで、そうなんですよ。僕らあんまつったことないんですけど、つらないんで、めっちゃ横長い。じゃあもう壁つくんや。壁つきます。壁つきます。なるほどね。はい、ちょっとこっちから出てくるって、あんま分からへんね。そうなんですよ。だから、ヒガリゲストさんはね、うん、攻めてきそうなんでね。いや、どうすればいい。みんなが、はい、そのね、今まで出てきたね、3名の方も、はい、後の方もね、どういう攻め方をするのかなっていうのを、はい、ちょっと気になるわけですよ。やっぱ中山くんは爽やかでしたよ。爽やかには負けたくないな。もうね、なんかもう今僕30になったんですけど、その爽やかに行くのはもうちょっと終わったなと思って。なるほど、ちょっともう違う路線の、そう、お飛び道具投げてこう。大丈夫かな。もうちょっと若い子を困らせる世代になったんだなと思いながら。なるほど。まあ僕はね、裏でモニターでニヤニヤ見てるだけ。出てないんですか、そのシーン。僕は、まあ、ちょっと出てます。じゃあ、どうやったらね、どうやったら引きずり出すんですか。僕を困らせんでいいでしょう、ね。いや、まあ、割と中盤ぐらいかな。そうですね、に出てきますんでね、はい、いつ出てくるか、意外な形で出てくると思いますんで。意外な形にね、おそらく。田淵さんの会話ですね、はい、土曜日の夜、21日の、19時の公演。残念ですね、19時じゃないですね、昼ですね。あ、間違えた、さっきの平林さん、はい、だから14時、はい、14時ですね。失礼しました、14時の回です。はい、ただ、現在予約がストップしている回ですね。いや、すごいですね。いや、ありがたい、ありがたいことにですね、ストップしておりまして、うん、おかげさまです。いや、とんでもないです。いや、人気ですね。だってもう全然人気です。前回からチケットの方が違うでしょう。違いますね。もうなんか注目度が全然。ただ前回は平日の角までしたけどね。まあ、あれはあれでめっちゃ来てくれた。確かに平日2日間角まで公演やったにしてはすごい人数たくさん来てくれた。めっちゃでも僕もめっちゃ行きたくて、それで、あ、これも行けたな、行けへんかったなと思って、すごい悔やんでて、でたまたまその当日に休みになったんですよ。当日に休みになってて、あ、これやったら行っとけばよかったなと思ったとこがちょうど京阪の角間通り過ぎてくれて、念が飛んできたんかなって。でもちょうどあれ最終日って午前公演、ね、そうですね、終わりだったんですか。11時終わりでした。そう
だからその時気づいた時11時半やって、もっと早いけって言ってたら行けたのにな。11時あの日はね、しこたま飲めましたね。そうやね。11時千秋楽なんで。仕込みも全然なかったんで、あの全部カンパケしてから3時間ぐらい空きがあるっていう。3時間っていう、ね、楽屋で3時間ずっとダラダラするっていう。もう最終日は11時公演とか14時公演とかで終わるっていう風習をつけたらいいんじゃないかな。そしたら昼終わり夜しこたま飲む、うん、そう。残念ながら僕ら通してやっちゃいますね。最終日何時ですか？17時です。あ、17時、はい、17時で終わって、まあ、8時9時にそうですね。まあまあ地方ばらしや、まあ、ちょっとね割とタイトかな。飲みの話全然関係ないです。そうですね。飲みのことは。まあ、でも多分当日券というかそのね余裕が出そうであればすぐにす、ウェブに流しますので、ちょっとぜひとも来ていただけたらなと思います。今乾杯してみたい。うん。ね、田口さんが初めてなんでね。そうなんです。もう絡みも。ちょっとドキドキですが、ドキドキです。ドキドキですが、うん、何卒よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ動画日記その4、田口憲明さんでした。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。